しぶてえ奴らだ。銃も持たずによく生きてたわね。あんたは？アサギ、陸上自衛隊、三等陸曹、アサギミスズ。キリュウだ。あげるわ。いや、必要ない。撃てないってこと？ゾンビになった人たちを。気持ちはわかるけど、でも彼らはもう助けられない。そんなことを言ってたらあなた死ぬわ。いらねえ世話だ。どこに行くの？女の子を探している。娘さん？娘も同然だ。当てはあるの？いや。なら、カムロ町ヒルズに生存者たちが集まってるらしいわ。バリケードを張ってね。そこでなら、何かわかるかもしれない。銃声？下？行くわ。嫌な雰囲気ね。待って。
やめろ。もう済んだわ。あなた大丈夫？ああ。なあ、あんたもしかして桐生さん？え？俺長浜ってもんです。桐生一馬さんだろ？知り合い？いや。一方的なファンさ。伝説の国道、堂島の竜。有名人ってわけ。ほら、あんたに憧れてこの町に来たようなもんだ。ダメ、離れて。何？ああ。長浜さん、あなた噛まれたのね。気持ちいい。手遅れよ。待て。離して。この人はもう人間じゃない。体の中に入り込んだゾンビの毒はやがて人を死に至らせる。そして死者は歩き始める。離して。撃つな。でも浅木、手を出すんじゃねえ。やめて。もう十分でしょ。楽にしてあげようよ。ごめんね、長浜さん。待て。いやよ、まだわからないの？この人はもう。長浜、先に行っててくれ。行きましょう。
カムロ町ヒルズへ。またどうぞ。やってやる。